お前みたいな貧乏くさい女、こっちから願い下げだ。俺は年収1000万の愛人と再婚するからな。家賃7万の生活はこれで終わりだ。夫は汚い字でサインすると、離婚届を私に投げてよこした。私は床に落ちた離婚届を拾い上げながら、絶対に思い知らせてやると心に決めた。私の名前は彩香。最近結婚したばかりの33歳、OL だ。学生時代は部活一筋。就職してからは仕事一筋で、恋愛には無縁の人生を送ってきた。しかし1年前、突然、取引先の営業さんに交際を申し込まれた。それが今の夫の大輝である。恋愛対象として見たことはなかったけど、誠実な仕事ぶりが信頼できるなと思っていた。一度は断ったけど、大輝は諦めずにアプローチしてくれて、最初の告白から1ヶ月後、私たちは付き合うことになった。初めての恋人ということで、年がいもなく舞い上がっていたし、大輝は優しくて、あっという間に好きになってしまった。まるで中学生かとも思う。でも逆に中高生なんて部活が楽しすぎて一瞬で終わってしまって、本当に恋なんてしてる暇がなかった。大学は女子大だったし、就職後も仕事が大変で楽しすぎた。30を超えてやっと一段落したということかもしれない。そしてあれよあれよという間に結婚まで至ったのだ。友達には一様にエイプリルフールと驚かれたし、両親はお前は一生一人だと思ってたと泣いて喜んだ。自分自身まさか結婚するなんて思っていなかったので、グーの音も出ない。人生何があるかわからないものだ。年も年だし、結婚式はやらなかったけれど、友達からは結婚祝いをたくさん送ってもらった。目音箸とかペアマグカップとか、恥ずかしいけどとても嬉しい。一方、夫のもとには特に何も届いていないようだった。男の友情とはそういうものかもしれない。だが、その時に感じた違和感は、後に目に見える形となって私の前に現れた。結婚から半年ほど経過した今、私は見切り発車で入籍したことを猛烈に後悔していた。夫がお金にかなりルーズということが判明したのだ。夫は交際前も交際後も高級レストランに連れて行ってくれたし、ことあるごとにブランド物をプレゼントしてくれた。しかしそれはただの見栄だったのだ。私は友達がみんな20代で結婚したから、今更結婚式なんてと思っていたけれど、夫はそもそもお金がないから、挙式に後ろ向きだったようだ。地味な結婚式をやるくらいなら、やらない方がいいのだろう。そもそも夫には友達がほとんどいないようだ。どうやら親しくなればなるほど手を抜くタイプのようで、結婚してから私に対しても一切見栄を張らなくなった。ただ世間体だけは気にしていて、外では無駄に高いものばかり買う。それなのに手取りは20万を切っていて、月々の返済をすると半分しか残らない。入籍後にそんな衝撃の事実を聞かされて、私はブチギレたが、夫はむしろ居直って笑顔さえ見せたのだ。お前は俺の金目当てで結婚したのか？違うだろう。なら、そんなの大した問題じゃないだろう。これから一緒に生活するのよ。お金の問題は大事じゃない。私が言い返しても、どこ吹く風といった感じだ。そのうち返せるよ。夫婦なんだから、二人で乗り越えていこう。私は開いた口が塞がらなかった。二人で乗り越える？
あなたが一人で勝手に作った借金なのに。明らかに大赤字なのに、夫は家計簿もつけていない。そのうち返せるというが、一体何年の計算？そもそも計算したことあるの？私が何を言っても、夫はのらりくらりとかわすだけだった。誠実な仕事ぶりを見て、この人なら一緒に生きていけると思ったのに、仕事と私生活の顔は全く関連性がないのだと、私は身をもって体感した。いくら青春が大事といえ、若いうちに多少は恋愛経験を積んでおくんだった。中高生の時は恋愛ばかりしている同級生を私はバカにしていたし、大学でできちゃった婚をした人を見て浅はかだなと思った。でもこの年で経験もなくやらかした自分よりよっぽどマシかもしれない。だらだら晩酌している夫の姿を見ながら、私は勢いで結婚してしまったことを悔いた。そんなある日、夫が不在の休日にアパートのオーナーが家を訪ねてきた。何かご用ですか？いえね、もう2ヶ月分も家賃払ってもらってなくてね。このままじゃ出てってもらうことになるけど。私は言葉を失った。ここは結婚前から夫が一人で借りており、支払いは夫の担当だった。他の生活費は私が負担しているのだから、家賃くらいは払っているだろうと信じていた。2ヶ月も滞納しているなんて、とにかく早く払わないと。だが、オーナーから請求書を見せられて、私はびっくりして固まってしまった。通常、築年数が古くともリフォームして住めるようにしているアパートが多いけど、ここは一切そうした手が加えられていないと思えるほどボロボロで不気味だった。建物も共有部分もゴミだらけ。最寄り駅からは徒歩20分かかるくせに駐車場さえない。かろうじて駐輪場があるが、街灯も少なくて、正直女としてこんなところに住みたくない。夫がどうしても譲らなかったので、今だけだと自分に言い聞かせて耐えていた。そんな物件にもかかわらず、請求書に記された家賃は6万円だった。しかも管理費として1万円が上乗せされている。1万円も取っているくせに、一体どこを管理しているのか。喉まで出かかったのを何とか飲み込んで、私は仕方なく2ヶ月分の家賃を支払った。これ、どういうことなの？ 2 ヶ月分も滞納してたって聞いたけど。夫が帰宅するや否や、私は家賃の請求書と領収書を突きつけた。夫は一瞬ぎょっとしたけど、すぐにいつも通りの気楽な顔になった。そういえば忘れてたわ。忘れてたって2ヶ月分よ。これまでも何回も請求来てたんじゃないの？夫はうるさいなと言って、私を押しのけながらリビングに入った。こんなボロアパートに住むだけでも嫌なのに、家賃が7万円もかかっていて、しかも夫はそれをまともに払うこともできず、結局私が尻拭い。頭が痛いを通り越して吐き気までしてきた。そもそも私は節約が趣味で、無駄なことには1円たりとも払いたくない。その分、価値があると思うものには惜しみなくお金を使ってきた。でも、家賃を払っているのは夫だし、お小遣いがある程度欲しいというのもわかる。夫のお金の使い方に口を挟むつもりはない。そう思っていたけど、もう限界だった。このままでは生活が破綻する。私はさっさとビールを出して、一人で晩酌を始めた夫の前に座った。さすがにここの家賃7万は高すぎよ。払うの厳しいなら、もうちょっと安いところに引っ越そう。もっといいところあるわよ。すると夫は
あからさまに顔をしかめた。引っ越しはしないって言っただろ。ちょっと忘れてただけで、そんなにガミガミ言うなよ。東京でアパート借りたら10万超えるんだし、これくらい安いもんだろ。ここは東京じゃないし、繁華街でもない。相場から言えば5万でも高いくらいだろう。おまけに管理費1万円も取っているくせに、どこを管理しているのかというくらいひどいありさまだ。今日初めて会ったが、まともなオーナーじゃないと思う。夫はアルコールも入って、ますます堅くなに反論した。俺が10年暮らしてきたアパートだぞ。付き合いもあるし、今さら引っ越せるかよ。同じ値段でもっと駅近の物件だってあるわよ。その方が通勤も買い物も楽になるし、浮いた時間で他にやれること増えるじゃない。だが夫はその後も引っ越さないためのへりくつを言い続けた。駅近なんてうるさくて住めるか。電車ばっかりじゃ運動不足になるだろう。私が防犯上の不安を訴えても、自意識過剰だろ。お前に何かするような物好きがいるか。ああ、俺のことか。真剣に悩んでいるのに、侮蔑的に茶化されて、私は堪忍袋の緒が切れた。わかった。もう何も言わないわ。でももう、お小遣いとか、ビタ一文渡さないからそのつもりでね。そして、夫の声を無視して、家を出て行った。夫の手取りでは、借金返済だけでカツカツな上、お小遣いが欲しいというので、これまでは3万渡していたのだ。だが、こんな態度を改めない以上、私がお小遣いを渡す理由などない。夫に対する気持ちは、日に日に消えていくのだった。その2日後、私はコンビニの値引き弁当を買って帰った。するとそれを見た夫が顔を真っ赤にしてわめき散らした。なんでそういうことするんだよ。みっともないだろ。恥ずかしいからやめろ。そう言うや否や、私の手から値引き弁当を取り上げて床に叩きつけたのだ。あまりの暴挙に私は言葉を失った。こんなもの買ってるところ誰かに見られたらどうするんだ。俺の稼ぎが悪いから嫁がこんな貧乏くさいもの買ってるって思われるだろう。妙な評判が立ったらどうするんだよ。もうどこから突っ込めばいいのかわからない。私は一呼吸して感情を脇に置いてからやっとのことで声を出した。他人が何買ってるかとか気になる？私は誰が何買ってようが特に興味ないけど、別にあなたに食べろって言ったんじゃないし、食べ物粗末にする人の方がよっぽどみっともないわよ。そもそもこんなボロアパートに住みながら人目を気にしているのもおかしいし、稼ぎが悪い自覚があるのならいくらでもやれることがあるだろうに。それを言ったら余計こじれそうなので、稼ぎのことは言わないでおいた。だが、どうしても気持ちが収まりきらず、矢継ぎ早に言い放つ。それに、飲み歩いたり、ブランド品買ったりするお金があるんなら、さっさと借金返した方が楽になるんじゃない？お前に何がわかる？男には付き合いとかいろいろあるんだよ。バカじゃないのか。男にも女にも付き合いはある。問題は自分の能力を超えた浪費を続けていることだ。だが夫はそんなこともわからないらしい。今は何を言っても無駄だと思い、私は夫に背中を向けた。しばらく距離を置きましょう。私たち結婚するのが早すぎたのかも。結婚したのが間違いだとは思いたくない。もうダメだとしても、せめてお互い納得のいく形で終わりにしたい。しばらく距離を置けば、お互い冷静になって、もう一度しっかり話し合えるかもしれない。でも、私の思いとは裏腹に、夫は家に帰らない日が次第に増えていった。まずは帰宅時間が遅くなっていった。
結婚当初は7時だったのが、9時、10時、11時、そしてとうとう帰らない日が週に3日、4日と増えていった。そして心配した通り、家賃も滞納が続いているらしい。夫がアパートに寄りつかないので、結果的に私がオーナーの訪問を受けて払うしかなくなる。こんなアパートに住み続けることも、こんなアパートに毎月7万円払うことも我慢ならない。私は意を決して役所に離婚届を取りに行った。いつでも提出できるように妻の欄にサインをして夫の帰りを待つ。3日後の深夜、夫が帰宅したのを見計らい、私は夫に近づいた。その時、なんと夫の襟首に赤い口紅がついているのが見えた。まさか、外で女を作っている？途端に嫌悪感が湧き上がってきたが、滞りなく離婚するために私は気づかないふりをした。離婚しましょう。これ以上一緒にいても意味ないでしょ。今すぐここにサインして。すると夫は一瞬驚いた顔をしたが、すぐに満面の笑みを浮かべて離婚届を私の手からもぎ取った。俺から言おうと思ってたんだよ。お前みたいな貧乏くさい女、こっちから願い下げだ。俺は年収1000万の愛人と再婚するからな。家賃7万の生活はこれで終わりだ。そして汚い字でサインすると、離婚届を私に投げてよこした。期待はしていなかったが、私は虚しくなってしばらく立ち尽くした。この1年は一体何だったのだろう。だが、夫の方から愛人の話が出たのは幸いだった。私は床に落ちた離婚届を拾い上げながら、絶対に思い知らせてやると心に決めた。離婚届を提出して約1ヶ月後、私は駅直結のマンションに住んでいた。荷物はスーツケースに収まる程度しかないし、家具家電は最先端の製品が備え付けだ。朝ごはんは前日にスーパーで買って帰ることが多いが、その日は駅中のコンビニに行こうとエントランスを出たところだった。ちょうど出勤するらしい元夫とちょうど鉢合わせてしまった。大輝は私が出てきたところを見て腰を抜かしていた。なんだよこれは。なんでお前がそんなところから出てくるんだ？朝から景気の悪い顔を見てうんざりしたが、仕方なく顔を上げて元夫を見返した。朝から20分のウォーキングご苦労様。私、先月からここに住んでるのよ。冗談言うなよ。あのアパート代も払えないくせに、こんなマンション住めるわけないだろ。最後の4ヶ月、家賃払ってたの私なんだけど。訂正する気にもならず、私はため息混じりに肩をすくめた。元夫からすれば、私は安月給の OL で、日々節約して食いつないでいる、貧乏くさい女なのだろう。私本当は年収1億超えてるの。言うとお金目当ての人しか寄ってこないから、あえて言ってこなかったけど、大正解ね。あなたみたいな人に知られたら大変だったもの。大輝は目を白黒させていたが、すぐに怒った顔をして声を荒げた。わかりやすい嘘つくなよ。お前がどうやって1億も稼げるって言うんだ？無知って怖いわね。会社勤めしか知らなくて何も考えずに働いていると他の選択肢も出てこないものね。大輝は確かに誠実に仕事をしていたと思う。だが今思えば上から言われたことを業務の範囲内でこなしていただけだ。だから大して昇進もできずにくすぶっているのだろう。私、もともとデザイナーやってて自分の店を4つ持ってるの。都内にマンションや駐車場も持ってる。1億なんて別に大した額じゃないわ。
大輝はびっくりしすぎて口が聞けないようだった。金魚のようにしばらく口をパクパクした後、ようやく聞いてきたのはくだらないことだった。でもお前、あんなにせこいことばっかりして。節約のこと？好きでやってることなのよ。趣味。楽しいからやってるの。あなたが借金までして見栄張りたいのと一緒。趣味なの。大輝は悔しそうに歯ぎしりしたが、なんと突然、私の目の前で土下座して、すまなかったと詫びた。おかしいと思った。なんでその給料で俺の小遣いやら家賃やら払えるんだって思ってたんだ。俺が悪かったよ。頼むからもう一回やり直してくれ。今すぐその頭を踏みつけてやりたかったが、なんとか思いとどまって、私は冷たく告げた。ほらね、収入のことがわかれば、あなたみたいにつまらない男が寄ってくるの。悪いけど、もうこりごりだから。あなたは不倫してたんだし、慰謝料もたんまりもらうわよ。不倫といっても結婚したばかりだし、それほどの額は期待できないだろう。だが、けじめはしっかりつけてもらう。慰謝料？冗談だろ？考え直せ。大輝が慌てた様子でこちらの腕を掴んできたので、私はマンション入り口の防犯カメラに目をやった。コンシェルジュに頼んで警察呼んでもらうわよ。大輝もカメラに気づいたようで、舌打ちしながら乱暴に手を離した。私がそのまま横を通り抜けていっても、大輝は追ってこなかった。私は知り合いの弁護士を通して元夫に慰謝料を請求した。やはり100万ほどしか請求できないようだが、こちらの意思を示すには十分だろう。だが元夫はアパートに内容証明を送っても無視を決め込んだ。そんな状態が数ヶ月続いたので、裁判所に申し立てする意思を伝えて、ようやく連絡がついた。頼むから慰謝料だけは勘弁してくれよ。彼女には逃げられるし、俺は毎月の支払いで精一杯だし、慰謝料なんて払えるわけないだろ。そんなの私の知ったことじゃない。自分が好き勝手してきたことの報いから自分の理屈で逃げられるはずがない。私は裁判所に支払い督促の申し立てを行うことにした。たとえ元夫から異議があったとしても望むところだと思っていた。私には優秀な弁護士がついている。だが元夫は異議申し立てをしなかった。後で聞いたところによると、そもそも期限内に支払い督促を読んでいなかったらしい。通常の督促状などもそうやって先延ばしにしてきたのだろう。そして無事支払い督促が確定し、元夫の給料を差し押さえることができるようになった。当然そのことは会社に知れ渡ったし、元夫が私に土下座していたことまでどこからか広まったらしい。見栄を大事にする元夫はとても会社にいられなくなって退職。家賃に光熱費ももちろん払えなくなり、実家に戻ったらしい。新しい仕事を探そうとしたが、なかなか決まらず、今はコンビニバイトなどを転々としていると聞いた。いい年をしてバイトも長続きしない。やっと結婚したと思ったら浮気してすぐ離婚。毎月慰謝料と借金分を払うとほとんど手元に残らない。そんなドラ息子に両親はほとほと愛想が尽きたようだ。私はというと、駅前のマンションはとっくに引き払っていた。お店のお客さんがオーナーをしているマンションで付き合いもあるし、元夫とのことが片付くまでは近くにいる方がいいだろうと思ったが、家賃に50万かけるのは納得がいかなかったからだ。職場に通える範囲でこれまで住んだことのない町に新しくワンルームの部屋を借りた。あまり広すぎるのも落ち着かないし、一人ならこれくらいの広さがちょうどいい。そして離婚から2年ほど経った後、
私はよく通っている喫茶店の店員さんから交際を申し込まれた。気まずくなったら嫌だし、迷惑かけたくないからずっと悩んでいたけど、思い切って伝えようと思いました。で、私は元夫との経験もあるし、誰とも付き合うつもりはなかったのだが、周囲の後押しもあって、結局お付き合いすることになった。前回痛い目を見たので、籍は1年の同棲期間を経てから入れた。新しい夫はお金の面も堅実で信頼できて、私の趣味が節約であることもしっかりしてるねというだけだったので、私は思い切って本当の年収を打ち明けることにした。なんと夫の返事は、そうなんだ、だけで、特に態度が変わったわけでもない。どう思った？引かない？え？なんで？俺が好きになったのは彩香だから、別に何聞いても驚かないよ。嬉しくて思わず涙が出てしまった。もう二度と結婚なんかしないと意固地にならなくてよかった。この人に出会えてよかった。いわゆる高齢出産だったので大変だったけど、今は二人で仲良く年子の姉妹を育てている。ママ友みんな20代ばっかりだから、私は人一倍頑張らないと。ほどほどでいいんだよ。俺もいるんだから、二人で頑張っていこう。夫が優しくそう言って頭を撫でてくれる。幸せをかみしめながら、私は家族のためにこれまで以上に頑張っていこうと心に決めた。